これだとお尻かしげ虫に似てないのかそれはちょっと思う、ちょっと思う。どうも、ジョネオです。あ、花尾でかい。花尾です。ミヤジュンです。ダーンはい、ということで、まあ、はい、僕たち花尾のことよく知ってると思います。さすがにね。さすがに、さすがに、はい。スンとかですらもう 3年とか2年、丸2年、丸2年ぐらいになってるからね。そんな皆さん、花尾を今回よく知ってくれている方のみが挑戦できる企画、はい、それが、はい、ハガン王。ハガン、ハガン王です。パガンじゃないですね。パガンじゃないです。あ、要は、はい、花尾の顔面だけ見て、はい、今花尾何考えてるでしょうかという。いや、そう、これを当ててもらって。これに関しては満点いける自信あってそう、あの、そっちの名前から始まる。枠組みは当てれると思う、正直。はいはいはい、はい、出てんでみたいな言うわけ。0ワットの花尾と100ワットの花尾ってのがいるんやけど0ワットの花尾の時が特に出てんねん。ああ、特に、はいはい、猫の気持ち、犬の気持ち、花尾の気持ち。なるほど。だから当てれるんじゃないかっていうことで、ちょっとこれやろうってなったと。なるほど。ということで、早速やっていきましょう。ちなみに、この企画から、メイキとパセボ復活できます。おついに4月公開ですよ、この動画。4月公開です、この動画。おー、やりますよ。はい。メイキとパセボウィズ0ワット。ドドン。オッケー。いやー、メイキとパセボウィズが一番嬉しかったな、今の。第1問、ペペラン。これ簡単です。はい。はい。あ、メイクしてるノエリンが。ノエリンやな。ノエリンですね。これさすがにノエリンやんな。はい。何を思ったでしょう。俺マジでな、自分がどういう顔してるか、でもさ、みんな自分がどういう顔してるか分かる？なんか。俺はあの顔のコントロールできない人。顔のコントロール、でもあんまりパターンないかも。でも自分のはできひんけど、人のは観察してるわけ。あ、そうですね。だから花尾のことを俺が分かるやったらできるんじゃないって話。あ、じゃあ気分から発表していきましょう。はい。僕の回答こちら。あ、髪に卵焼きついてる。あー、なるほどね。なるほどね。確かに、確かについてるね。はい。実は僕もほぼ同じ回答やな。おお、僕もほぼ同じ回答で、もう開けちゃいますけど、はい、頭の上に乗ってるものを取ろうか取らないか迷って考えてるところ。なるほどね。いや、こういうの、あー、あれは絶対取る人なんよ。確かに。花尾ってほんまにこれを取って、あ、こいつ取ったろって、普通に取っても思わないです。声回してから取ったろっていうそこまである、一応。なるほど。うん、考えてた俺は。僕はちょっと今回作戦ありまして、まずこれです。上の家ちゃんとやってんな、大変そうやなっていうのがレベル1で、これ近かったらギアを変えます。あれね、あのノエリがちゃんとやる人なんだね。そう、成長したねーっていう顔、これっていう顔、これ普通のギアね、これ。普通のギア、まあ、そうですね。はい、これであれだったらもう、あ、あ、今日そういう問題ね。あ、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 一旦ちょ、これこの回答かける人はやっぱ2年は付き合ってないと多分無理ね。いや、そうやと、ほんまに。そうですね。お前偽物じゃないわ、今日。今日でかいぞ、偽物じゃないわ。いや、俺に似てるやつ世の中いっぱいおるから。俺が高速のサービスエリアとかにいる、たまにお前似てるやつではなかった。だいたい俺より太ってるから。答えはこちら。女性って毎日大変やな。おお、すごい。これ開ける方が本当は難しいんや。いや、難しい。間違いなく開ける方が難しい。だから、そうその時はお前のルーティンを見てたから、結構女性のメイクに対してすごい感化されてる、はい、で、ノエリンがさ、実際でやってるところを見てるから、なるほど、すげえ重く感じたわけ。俺より美意識上がってるぜ。プロデューサー、プロデューサーの何も入ってるで、ほんま。じゃあ2問目、はい、2問目いきましょう。2問目いきたいと思います。いや、俺でも今のそれを思いつけなかったことが結構なんでなんて感じなんで、ちょっと待って、なぜ思いつけなかったか、フィードバック、チェックアンダクションして、チェックアンダクションして。はい、2問目はこちら。でねん。え、これどこ、これ。これキューズモールです。キューズモールのキューズレストランですね。なるほど。で、外を眺めてます。誰、なんなんこの顔。ちょっと、なんなんこの顔。俺も知らない。俺も獲物狙うキツネみたいな顔してんのって。なんなんこれ。嫌やったもん、こんな顔すんの俺。おめえ。じゃあ一つだけヒント言うわ。うん。視線の先には広場が広がっていました。なるほど。
広場ね。まあ行こう。分からんけど。はい、失礼しました。じゃあスンから。はい。はい。やります。どうしよう、どうしよう。あの小学生でも翔ちゃんの方が賢いな。ああ。はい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 。これ当たったらやばくない。これこれ当たっ普通に親バカの嫌な親バカ。俺もじゃあ行きます。はい。あの広場にいる子供みたいに無邪気に続けたいな。滑り台あいつらよりも俺早く滑れるで。結構ちょっと似てるのが比較して。そうそうそう。なんか、まあ、だから子供らと比較して、なんて俺ら大人になってしまったんだろうみたいなことを思ってる要素。なるほどね。だから僕の回答はこんな感じです。この人俺と同じもの食べてるな。0.1 秒思うけど表情に出えへんうちに渡してないから。いやでも、皆さんよく分かってますね。おおおお、そんなアサラクイズなんか今日は。正解はこちら。あの子供たちのスケボー俺ぐらいに耐え。正解はあのスケボー集団に俺も混ざりたい。あーでした。だから大人から子供を見るじゃなくて、うん、子供から子供を見てるんですね。なるほど。子供をこの表情で見てるからね。いやもう殺すやん。これ殺そうとしてる。子供を子供を見る目じゃないからね。敵です敵。で、はい、皆さん着眼点は惜しいので引き続き引き続き。わかりましたわかりました。はい、わかりました。いいですね、こういう緩い企画。次の問題はこちら。はい、でねん。あ、もうこれこれ家、これ家でしょ、さすがに。これオフィスか。オフィスです。あ、オフィスか。家だったら、ね、猫おらんよね。いません。いやー、猫に結構する顔ないよ。結構これ何があるかやんな、この対象物に。そうですね、そこちょっと 何に対してこう思ってるか。僕はこれは見えなかったです。マジかよ。おいお前落ち着けて。あ、キムから。ナイス。はい、僕の回答こちら。いや、こんな時間まで寝てお疲れ。いいやな。あー、もうその顔やわ。それもその顔してる。なるほどね。いや、なんか、でもな、この服、今日の服と一緒なんですよ。気づきました。ほんまや。で、今日あそこに出てたの、サレルなんですよ。ほんまや。マジか。それじゃあ、外した読み。いや、読み外してるわ、それ。おお、じゃあ、スン。いや、僕はちょっと読み外しましたね。結構前かなと思って。我ながら完璧な問題、まあ問題まだ作品ですね。はい。だーって感じの、まあ、もう自画自賛モードですね、これ。あー、なるほどね。はい、はい、はい、はい。もう早く出したくて仕方がないと。そうですね。俺はちょっと二人とは違うくて、はい、結構攻め、なんかこのここでバーって遊んであるからさ、そうですね。それをやって、なんかそれでめっちゃ汚くしちゃうもんね。またやっちまったよみたいな。この顔、あの、この人って自分がアホなことやることにもはや誇りまで覚えてしまってる。息まで来てしまってるというか、はいはい、あの、このグリーンバックのね、これで逆上がりするっていうのはあるんですけど、あれもやったった感あったかも、正直。やったった感はマジだったと思う。その場におらんかったけど分かるもん。答え見ましょう。はい、お前の愚痴だわ。うん、いたずらを考えてた時の顔でした。あはい、これは簡単でした。いや、分かる分かる分かる。でもこれだからさ、 0.5 点かな。おお、これだからやっちまったって格言わけね。うん、これやる前なんで、まだ惜しいなっていう。でもサレルっていう読みは正しかったな。サレル、0.5 点。おー、サレルめっちゃすごい。いや、あれはすごい。だから確かに今日の服と一緒やん。記憶力が良かった。この顔はやっぱいた、なんかやったのかな、やったのかな、やったのかな顔。確かにあるある、やったのかなの顔なんで。やったったかな、やったのかな。ラストラストね、はい、オッケー。今ちなみに1ポイント、0.5 ポイント、0.5 ポイントっていう、このめちゃめちゃ低レベルに一瞬聞こえてしまう。いや、すごいよ。これ平均点ゼロやから、基本的には。あ、そう、平均点ゼロ。こちらです。はい。あ、出たー。これだ。出たー。一番やばい。これだ、これ。一番やばい顔ですね、これ。こんなん一択っすよ。7歳ぐらい急に老けたし、職を失った感じ出てるもんね。職を失った感は、職を失った感出てるもんね、これ。琵琶湖バレーの電眼さん状態入ってますね、これ。琵琶湖バレーの電眼さん状態。あー、巨電眼ね。あー、あれね。なんか、しかもあれから、あれ、この前のことのように感じるけど、あれもうすぐ1年経つんやで。えぇ、ー、あの、あと3ヶ月で。
確かに。24時間投稿から。あ、確かに。あれから1年経つね、あと3ヶ月で。さすがに。じゃあ、いきますか。はい。じゃあ、す！いや、一択です。はい。む！考えてないっす、なんも。なるほど。あ、なるほど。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 なんならもう返されても、もうなんか、返答なしっす。じゃあ、念願。俺はね、はい、これやと思うねんな。俺ユーチューバーでよかったよ。ここでね。ここでなんか、ここでね、あ、なんかたまに YouTube っていうものがあってよかったとか言う、たまに言ってるんよね。たまに言ってます。たまに YouTube が今あってよかった、この瞬間もう余生を楽しんでるんじゃないかなって。あー、その瞬間、余生モードね。そう、その瞬間じゃないかなっていう予想。はい、僕の回答こちら。お腹すいたなぁ。どれもある。あー、まあ全然あるなあるね。あります。どれもあるわ、ほんまに。正解は、はい、こちら。何も考えてません。うわー、花の屋さんの著書が4月上旬に発売されます。数学で悩みを解決する新感覚の本になっています。ネット予約始まってるので概要欄からチェックしてね。予約してね。予約してね。頼むね。やるやん。当たりすぎて怖。やるやん。当たりすぎて怖。やるやん。こんなこういう。いやー、マジかよ。スン強いな。でや、これはすごいな、うん、マジか。今回はだから逆にどうなの、一般人の人の方はがこっち書きやすいかな、もしかして。まあまあまあ、なんかやかもしれない。素直に読んだ感じですね。素直にね。まあでもほんまに皆さん僕のことをね、めちゃくちゃもう分かってくれて。いや、そらそうだよ、そらそう。もう嬉しかったです。そらそう。満足しました。満足した。満足した。満足した。もうよかった。逆に言うと、俺らそれぐらい見えてんで、お前のこと。逆にそういう態度取ったら、あ、こいつ今そういう感じねっていう感じになるからね。そうね。